はい、こんばんは。今日ね、ご紹介するのはこちら、ボスさんのデジタルディレイですね。型番が、DD の -2 ですね。これね、私大好きでして、一時期すごくハマりました。ディレイタイムね、要するにエコーとちょっと違うんですね。チャッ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 っていう、音を遅らせるっていう意味ですね。一つの音に対して次の音をこう、まあデジタルなんで、サンプリングしたものをこう音を擬似的に作っていくわけですね。どのような効果があるかと申しますと、こんな感じになります。失礼。これがそのままのね、P90 の音です。こういう感じの音になります。P90 自体 の、 キャラクターが出すぎちゃうんですよね。でそこでね、ちょっとデジタルディレイをかけてあげます。そうするとここになります。ちょっとね、こうワンワンワンっていう感じを入れることで、アンサンブルに溶け込みやすくなるんですよね。どうしても P90 っていうのは音自体のキャラクターが強いんで、こういった空間系、まあ、ディレイであるとかね、フェーザーであるとか、そういったものをかけてあげることで、すごく他の音と調和しやすくなると思います。ぜひね、デジタルディレイ使いこなすとね、すごくアンサンブルの中に溶け込んでいいと思います。上の方でね、耳にね、キーンってくることがなく心地いいんですよね。特にね、こういうシンプルなシングルコイルの、ね、ピックアップなんかと相性がいいと僕は思います。今回ご紹介したのはね、ボスさんのデジタルディレイ、非常におすすめです。ぜひね、中古なんかで今結構安い値段で出回ってると思うんで、ぜひ購入して使ってみてください。もう一度聞かせてください。こんな感じの音です。いいでしょ。それではまた次の動画でお会いしましょう。 See you next time です。